好きな言葉は浜口京子。ありがとうございます。ヒムロックです。いつもご視聴いただいて本当にありがとうございます。いやー、最近ディスクアップ勝てないでしょ、っていうかパチスローちょっと勝てなくなってますよね。で、さらにこのコロナのピークが今来てるってことで、なかなかホールもね、設定入れられへんっていうのが正直なところだと思うんですよ。お客さんがね、足止まっちゃってるんで。で、以前の動画からちょいちょい言ってたんですけど、パチスローに代わる何かもやっていかんと稼げないなと思いまして、いろいろ自分なりに調べて、視聴者さんからの情報とかもいただきまして、今回皆さんにようやく動画にすることができました。それは何かと言いますと、こちら。この軽探というオートレースに特化したアプリなんですけど、これね、結構いいんですよ。ちょっと実際見てみましょうか。はい、こちらの軽探というアプリなんですけれども、何がいいかっていうとね、まずこの18ロトっていうのがありまして、1番の選手、これが1着になるかそれ以外かっていうのだけをまあ予想できるんですよ。もちろん無料でね。それが当たるとですね、なんとポイントがいただけるんですよ。この全然大きなポイントじゃないですよ。でも初心者の方ってお金かけるのやっぱ嫌やろうし、俺も嫌なんで慣れるまでですね、お金かけんでもレースの予想ができて、さらにそれで正解したらポイントももらえるっていうのが、まあ、無料でこの目を養うことができんねんなと思いまして。で、さらにですね、これね、招待コードっていうのを動画説明欄に記載しておきますので、そこから飛んでもらったらお互いにですね、ポイントがつくんですよ。そのポイントで実際に車券が購入できるっていうところもいいなっていうところで、まあ、ですので、もし気が向いたらですね、お金かからんでも遊べるんで、よかったら飛んでみてください。で、他にもですね、このライブ中継、こういったところもアプリで見れますんで、外出先とか、まあパチスロー売ってる時とか、まあ、そういった時でもこうやって見れるんですよね。で、さらにこの下の方に行くとチャットできるんですよ。これすごくないですか。なんでなんかみんなで話盛り上がりながらできるなと思って、で、逆にこう教えたがりの人とかと仲良くなると、いろいろ情報もね、ここでこのアプリで全部取れるんで、こうやってね、なんか書いてくれてるでしょ、いいなって、このチャット機能とか。で、さらに今月のこれカレンダーなんですけど、どんなレースがあるかっていうのをこう一覧で出てますし、ほんでまあこのキャンペーンとかももろもろありますよね。まあ、何しろですね、このアプリ一つで全てが凝縮されてると言っても過言ではないぐらいいろいろ入ってますんで、今日はですね、これを使ってこの G1、 本日のレース一覧のこの G1 浜松、これを実際に1万円の予算で、まあ、どれだけ増えるのか、あるいは減るのか、こういうのをちょっと実験というか、実際に動画にしてやっていきたいなと思います。はい、そんなわけで、早速ですね、第1レースからやっていきたいと思いますんで、どのような結果になるのでしょうか、ぜひ最後までご覧いただけるようにお願いいたします。それでは本日もよろしく、イエイエイ。あとはおかしいけどいける。いや、最近自分でもちょっとやばいと思ってんやけどね。ありがとう。さあ、では実際にですね、かけていきたいんですが、レース成績とかによって 10m 半でもらってるとか、 20m もらってるとかね、この女子選手とかね。なるほど。試走タイムっていうのが直前に走る、本気で一応一周走ってくれるみたいで、それを見てのタイムですから、当然まあ早い人がいいんでしょうね。晴れの日と雨の日で三角とか二重丸とか、こういう形がありますんで、今日はまあ晴れてるんでね、なので晴れの日の丸、二重丸、三角を中心にやっていこうかな。この花田選手が一番早かったんですね、 3.26。 ただこのベテランっぽいおっちゃんたちもなかなかの速さか。花田さん早かったんで、まず5頭で考えましょうか。で、晴れの日にめちゃくちゃ早いこの中野さん、まずは3連単5に、このベテランのおっちゃん来そうな感じしますんで、5、2、1、これの3連単と、で、穴狙いの佐藤選手行ってみようかな、6、5、1、この直感です、6、5、1、この辺でちょっと行ってみましょうかね。とりあえずですね、手堅い感じで行きたいと思うんで、これでちょっと行ってみますわ。まあ、3000円の購入ということで行きましょう。お、なんだこれ、3頭当たりましたね。ラッキー、30円獲得した、ラッキー。ありがとうございます。さあ、というわけでライブに行きましょう。さあ、締め切りとなりましたよ。頼むぞ、第1戦目ですからね、テンション上がってきましたよ。くー、とりあえず一発目当てたですもんね。
頼むぞ。一戦目大事やから。7番の光弘先頭に上がりました。6番の佐藤真也の速攻展開、現在3番手内を狙う。外からの26指走、5番の花田和樹、佐藤真也をまくりに行く。佐藤をまくったか、佐藤真也が間抵抗するが、ここは少し引く形。花田がまくりきって3番手、2番手に花田3番手中段から後ろは8番の有吉、4番の鈴木健吾、7番いいんじゃないですか、これいい展開じゃないですか。おっと、花田が来ました、来ましたよ、皆さん。あと3周。あと4つ。おいおい。あといいんじゃないですか、これ、マジで。来るのか？残り2周だぞ。これ分かんないんですよね、オートレースって。でもこんだけついてたら差がもういけるでしょ。4コーナー立ち上がって残りは1周、青旗振られてファイナルラップ。5番の花田和樹、26走で抜け出して最後はリードを作っています。6番佐藤真也も速攻戦披露で現在2番手、3番手は8番の有吉、その後これ取ったんじゃないですか。最終班2、3、4番手、それを従えて5番の花田和樹、地元 G1 開幕戦快勝5輪。5番、6番、8番での優先、これは3連単、1番人気での決着、最終オッズは 11.3 倍です。確定まで今しばらくお待ちください。外れましたね。まあでもちょっとエキサイティングな感じは伝わったんで、うん、まあ次のレースちょっと頑張ってみたいと思います。あとかけ方ちょっと分かってないんで、その辺ねちゃんとやっていかんとやばいんで、まずこの思想は大事ですね。まあ誰が一番速かったかっていうところから考えていきたいと思います。それでは第2レース頑張りますよ。さあ、やっぱりこの思想が速いこの8番、6番、5番、この辺をちょっと中心に考えていきましょうかね。はい、倍率やばいですね、これまあこれやばいそうなんで、まあこれも300円ぐらいいっておきましょうかね。はい、というわけで第2レースどんな風になるのか、イエイエイ。さあ、第2レースですよ。次は取りたいな。6番手ってちょっと厳しいな。そっから6か。でも無理ですね、これ。あ、すごいな、でも。1番後ろだったのに、まくりましたもんね。すごいな。チーン。あきまへんわ。3レース、ここはもう絶対取りたい。この7番、4番、8番ですね。この組み合わせでいきたいと思います。さあ、これでかけてみます。OK。さあ、第3レース、ここは取りたい。いやいや。さあ、7番来ました。鈴木一馬、頑張れ。7、8、4。欲しい。鈴木、来いよ。残り1周やぞ。ここ、ここ、ここ。いけ。くんのからまでこっち、こうへんのかい。ちょっと第4レースは流しますわ。同じような実力勢でハンデの 20m が4台もあるんで、こんなん読めないでしょ。なので第5レースかけていきたいと思います。はい、やっぱりね、第4レースは流して正解です。全然見当もつかなかったんで、5レースちょっとかけてみて、これであかんかったら今日のメインまで様子見ようかなと思います。もう予算が限られてるんで。さあ、第5レース、これで外したら、もうメインまで流そうと思います。最終回の3コーナー、6番中村先頭、山田2番手、長谷3番
島4番手、6番中村智和です。地元 G1 初日勝ち、おかしいんちゃうか、やめやめ、乳首ドリルすな。最終レースやってまいりました。メインレースでございます。これだけはね、もう仕留めたい。残り4000円ありますんで、これをどう振り分けていくかなんですが、やっぱり解説とか聞くと、この8番の鈴木選手、そして7番で6番の藤浪選手、これがねちょっと熱いらしいんで、ここを軸にかけていきたいと思います。2400円、これいきます。でさらに3連複ちょっと穴狙いで321と、この辺かな、この辺の激アツで買っときますね。これでも最後いきましょうか。1600円、これいきます。さあどうなるんでしょう、最終レース。素人のね買い方やと思うんですけれども、とりあえずこれで最終レース頑張ってみたいと思います。イエイイエイ。さあ最終ですよ。初日の予選競争です。今日ここまでは人気の決着もあれば、時折高配当も飛び出しています。いやもうマジでこれ1万円消えちゃうんでね、最後勝ちたいっすよね。では12レースメンバーご紹介します。ハンデ0関口隆弘、石井大志、ハンデ10石貝武幸、塚越之、東尾野正道、ハンデ20藤浪直哉、二村飛龍、鈴木圭一郎、以上8名です。678が入れば、あるいは穴が、体勢が整いました。まあ、10点掛けなんでね。ちょ、ほんま頼むわ、なんかもう頼むわ、もう緊張しますわ。12レース予選競争、頼みますよ。スタートしました。さあどうだ。圭一郎少し浮かせました。10メートルのスタートは4番塚越か、0は2番の石井大志が飛び出していきます。10メートルは4番の塚越、5番の東尾野、5番の東尾野が4番手から内潜り込もうという形。3番の石がやや遅れて、7番の二村飛龍がここで上がってきました。鈴木圭一郎もその二村の背中を追ってきました。現在6番手です。レースは2周目、2番の石井大志の主導権、2番手には5番の東尾野上がってきまして前に接近します。3番手4番塚越、その後ろが1番関口をかわして鈴木圭一郎。スタートではやや浮かせる形でしたが、そこからしっかり早くもリカバリー。今4番手です。5番勝ってないぞ。関口がいて、その後7番二村、6番の藤浪です。前は5番の東尾野、速攻展開を作りました。2番の石井、ああ5番入ってるやん。ついていくか4番の塚越、2番の石井は早くも下がってしまいました。まくった鈴木圭一郎が3番手、2番手にいる4番塚越に対して、今度はこちらは切り返し、インから2番手に上がっています。もう5番、これも無理やろ、こんなしっかり追い上げてきています。8番の鈴木圭一郎、2番手、他の最終班はどうか。二村飛龍が5番手、藤浪も上がって6番手、まだ後ろです。先頭5番の東尾の追いついた鈴木圭一郎がこのホームスレッチ切り返して並んでかわして先頭に上がりました。うまいな。西を残して鈴木圭一郎が先頭、5番東尾の2番手、4番塚越3番手、7番二村はどこまで追い込めるか。今4番手、終わりましたね。この距離を詰めていきます。6番藤浪はその後ろ5番手です。4コーナー立ち上がって残りは1周、青旗振られてファイナルラップ。あとは3番手の際が焦点か。4番の塚越に対して7番の二村が迫ります。先頭8番の鈴木圭一郎、最後はリードを作りました。2番手5番の東尾の3番手、最後のコーナーで変わって7番の二村飛龍が上がりました。塚越は4番手、藤浪はその後5番手、最後の直線8番鈴木圭一郎、快勝です。ゴール。しっかり一気に応えました、鈴木圭一郎。バチスローやっても勝てないし、オートレースやっても勝てないし、俺は人生の負け組だ。こんな俺の将来は西成公園で野宿。うとしい。すいません、取り乱しちゃいまして、あよくそのまま西成に走っていくとこでした。いやーでもね、悔しいですね。頑張ったものの、次回はもうちょっと研究をして、当てずっぽうでいったらやっぱやられちゃったんで、
このクイズあるじゃないですか、この18ロトってやつ、これでね1着になるとか予想できるんで、こういうのをやってやっぱ多少は勉強してやったら、まあ、もしレースもあったんでね、実際3連単の最後だけが違うとか、まあ、そういうのがあったんで、次回はねもうちょっとね、まあ、1回ぐらいは当てないと悔しいんで、ただまあ悔しいと言いましても決してねやっぱ熱くなっちゃダメですよ。うん、こう1万円で1万円、5000円で5000円で決めてねやるべきやと思う。うん、まあそれがね紳士淑女の遊びやと思いますからね。うん、今回ちょっと残念でしたけれども、動画説明欄にヒムロックの招待コード載せてますので、それで飛んでもらったらポイントで車券買えますから、ぜひ皆さん一度やってみてください。自分もまたこういう動画もやっていきたいと思いますんで、まあそんな感じで今日は残念でしたけれども、うん、まあまあ仕方ないですね。また次回ですね、こういうね動画もぼちぼちやっていこうと思いますんで、皆さんのご感想ご意見などコメントでお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。イエイイエイ、ありがとう。負けちゃった。よろしくお願いします。